鏡面としてパンチが後ろに回って相手もサウスポーで構えてパンチがきます。正面からスローモーション。ナンバルアリゲーター回し打ち、こちらの手回し打ちで背後に回ります。膝膝これだけナンバルリーゲート膝スイッチ膝手の動きでナンバライをしてアリゲーターでパンチ避けながら入って回し打ちしますね。次相手はこういう感じで背後側に回り込むときに後ろ足から抜き足差し足回し打ちで相手のエビ反りにさせます。相手はこういう状態なんです。後ろからこのように次の動画で攻撃の動画を撮影します。